それではコンクリート二次製品のメーカーの羽田コンクリートからラクサマンホールの方を紹介させていただきます。ラクサマンホールはですね、外側に水を流れるスロープ状の水路とですね、内側に同じく螺旋状の階段になってまして、地表で集めた水を下の深い位置にある幹線に水を流すための高落差用のマンホールになってます。外側を螺旋状で水を流しますので、コンクリート躯体の旋屈や摩耗が防げることになっています。また内側の螺旋状階段を通ってですね、乗り降りが維持管理時の乗り降りが非常に簡単にできるようになっています。